母がお琴の教室をやってて、はい、祖父も尺八で、祖母がお琴でっていう、そうそんいうな音楽家系関な係んなんですで、ね。邦楽の家に生まれてるので、でも、小なんかさな音頃楽、からやってます。でも音楽の道っていうよりは、役者っていうなんかちょっと違う道行ったイメージですけど。そうですね。まあ、小さな頃から、子役としてやってて、そっちの方に、で、出られるようになったので、別におことで、なんて言うんでしょう、一流を目指す必要はないんじゃないかっていう考えだと思います、親も。必はい、なん要とで、かなんだ。いや、そうですね。一生懸命毎日やれみたいな親じゃないんで、発表会の前に練習して、楽しくやってって感じで、習い事ではなくって、本当家業じゃないけど、うちでやってることの延長みたいな、うちに常に置いてますし。発表会とかになって、先生の息子さんがめちゃくちゃ下手だとみんなちょっと引くじゃないですか。そうですね。そこは練習しなくて大丈夫なんですか？全然僕よりみんな練習しているし、うまいんで、そこはその福さん上手くなくても別にみんな生温かい目で見てもらえるみたいな。やってることがね、僕は、俳優としてというか、子供の頃から芸能活動をしてるので、別にそっちの道に行く人じゃなくていいからいいんじゃないみたいなことなんじゃないですか、皆さん。思ってるのは。多分。